أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ハズラト・アブバカルがカリフとして選ばれたことについての議論において、歴史書のタブリの中で次のように述べられています。つまり、その時、ハズラト・ハバーブ・ビン・モンゼルが立ち上がってこう言いました。アンサーのグループよ、あなたたちがこの問題の権限を自分の手に保つべきです。なぜならば、今、これらの人々、つまりモハジェリンがあなたたちによってお世話になっており、彼らがあなたたちにあえて反対することができず、人々があなたたちの意見に反対しないからです。あなたたちは名誉があり、裕福な人々であり、数が多く、そして力と威厳があり、経験豊富で、勇敢で勇気がある人々なのです。人々はあなたたちが何をするかを待ち望んでいます。現時点では論争してはいけません。さもなければ、あなたたちの意見相違があなたたちの間に騒乱を起こし、あなたたちの問題が逆転するだろう。したがって、これらの人々、つまりモハジェリンはあなたたちが今聞いたことを拒否する場合、私たちの中から一人のアミールがあって、そして彼らの中から一人のアミールがあるべきだと。そこで、ハズラト・オマルはこう答えました。それはありえないです。日本の刀を一本の鞘にまとめることができません。神に誓って言います。アラブ人は彼らの預言者があなたたち以外の別の部族からのものである場合、あなたをアミールにすることに決して同意しないだろう。ただし、アラブ人については、彼らの問題が預言者が属する人々に任せられ、彼らのアミールがそれらの人々の中からあることを認めるのに何の妨害もないだろう。そしてこの場合、アラブ人の誰かが彼をアミールとして認めることを拒否するならば、それに対して私たちは明白な論拠と明白な真実を持っているだろう。聖なるモハンマドの支配とアマラについて誰が私たちを反対するだろうか。私たちこそが聖なる彼の仲間であり、彼の家族の人々なのです。ただし、愚かで罪深い人及び自分自身の破壊を望む人を除いて、誰もこの提案に反対することができないと。ハバービン・モンゼルはこう言いました。アンサーのグループよ。あなたたちは自分でこの問題を解決し、この人及び彼の仲間たちに従うべきではありません。彼はあなたたちの部分も奪うつもりです。そして、それらの人々が私たちの提案に同意しなければ、彼らのすべてを自分の領土から追放し、すべての事柄を自分の支配下にするべきです。なぜならば、神に誓って言います。あなたたちがこのアマーラに最もふさわしく値し、あなたたちの剣は全く服従しない人々をこの宗教に従わせたからです。私はこの解決の責任を自分で負います。なぜならば、私がこれについての十分な経験があり、これにふさわしいからです。神に誓って言います。あなたたちが望むならば、私は選定しながらこれを解決すると、ハズラト・ウマルは、あなたがこのようにする場合、神はあなたを滅ぼすだろうと言いました。彼、つまりカバーブは、それと逆に、あなたが殺されるだろうと答えました。その時、ハズラト・アブ・ウベダはこう言いました。アンサーのグループよ。あなたたちが最初に宗教を支持したり、助けたりした人々なのです。今、あなたたち自身が最初にそれを変化したり、変えたりするべきではないと。そこで、バシール・ビン・サードはこう言いました。アンサーのグループよ。私たちがジハード及び
イスラム教の初期に奉仕する名誉を受けた目的は、私たちの神の喜びと私たちの預言者への服従でした。私たちが他人に対する優勢を主張することは正しくなく、それを通して世間からどんな利益も受けたくありません。私たちにはこのことでアッラーよりの恩恵があります。よく聞いてください。聖なるムハンマドが間違いなくクレーシュに属していたので、彼の民がこのアマーラによりふさわしく値します。そして私は神に誓って言います。私はこの問題で彼らと決して論争しません。アッラーを恐れ、彼らに反対せず、そしてこの問題で彼らと論争しないでくださいと、とにかくハズラット・ウマルによってなされたスピーチが別の箇所で次のように述べられています。ソナヌル・クブラ・リン・ナサイでは次の通りです。サキファ・バヌ・サエダで、アンサーは一人のアミールが私たちの中からいて、一人があなたたちの中からいるべきだと言いました。そこで前にも語られたように、ハズラット・ウマルは一つの鞘に2本の刀をまとめることができない。そうすれば、それらを正しく持てないと言いました。そしてまた、彼はハズラット・アブバカルの手を掴んでこう申し上げました。これらの3つの特徴は誰のですか？つまり、イズ・ジャクーロ・レ・サヘベヒ・ラ・タフザン・インナ・ラハマーナ、すなわち彼、つまり聖預言者が自分の仲間に向かって悲しんではいけない。確かに神は私たちと一緒にいると言っていたとき、その仲間は誰でしたか？そしてまた、イズ・ホマー・フィル・ガールと言いました。すなわち彼ら二人が洞窟の中にいた時のその二人は誰でしたか？そしてまた、ハズラット・ウマルは言いました。ラー・タハザン・インナ・ラーハマーナ。つまり、悲しまないでください。神は確かに私たちと一緒にいる。それは誰が聖預言者に加えられ、誰と一緒にいましたか？または、ハズラット・アブバカルの他に誰が一緒にいましたか？これを言ってから、ハズラット・ウマルは、ハズラット・アブバカルに忠誠を誓いました。それから、人々に向かって、あなたたちも忠誠を誓ってくださいと言いました。したがって、人々は忠誠を誓いました。ハズラット・ウマルの後、ハズラット・アブ・ウベダ・ビン・ジャラーとハズラット・バシール・ビン・サードが忠誠を誓いました。そして同様に、アンサーすべてもハズラット・アブバカルへの忠誠を誓いました。この忠誠の誓いは、イスラム文献でサキファの忠誠の誓い及びハッサの忠誠の誓いという名前でも知られています。一部の伝説によれば、ハズラット・サード・ビン・オバダがハズラット・アブバカルへの忠誠の誓いを立てなかったと述べられているが、一部の伝説によれば、彼も他のアンサーと一緒に忠誠を誓ったということがわかります。したがって、歴史書のタバリによれば、すべての民族が順番にハズラット・アブバカルへの忠誠を誓い、そしてハズラット・サードもまた忠誠を誓ったと述べられています。ハズラット・ムスレヘ・マウドは聖預言者の後に続くヒラファットに言及しながら、次のように述べています。ご覧ください。聖預言者の後、ヒラファットが設立されました。そしてなんと素晴らしく設立されました。聖なる彼の死後、ハズラット・アブバカルがカリフになりました。その時、アンサーは一人のカリフが自分たちの中からあって、一人のカリフがモハジェリンの中からあるべきだということを望んだが、それを聞いて、ハズラット・アブバカル、ハズラット・ウマル、並びに他の一部のサハバがすぐにアンサーが集まっていた場所に行き、そして彼らに次のように教えました。つまり、二人のカリフたちが必要ということは間違いであります。分裂すればイスラム教が発展しないので、どうしてもカリフが一人だけであるべきです。あなたたちが論争する場合、あなたたちは散らばってしまい、あなたたちはすべての名誉を失い、アラブ人たちはあなたたちを粉々にしてしまうので、あなたたちはこのように言うべきではないと、一部のアンサーは彼に対して議論し始めました。ハズラット・ウマルは語ります。私はハズラット・アブバカルがうまく話せないと考えて、自分がアンサーの前でスピーチしようと思った。しかし、ハズラット・アブバカルがスピーチをしたとき、彼は私が考えていたすべての論拠を説明しました。むしろ、それ以上の論証を挙げました。彼は言います。これを見て、私は今日この老人が私を超えたと思った。結局、神の恩寵によって、アンサー自身の中から一部の人々は立ち上がり、ハズラット・アブバカルが語っていることが正しくて、アラブ人はメッカの人々以外に誰にも従わないだろうと言いました。その後、あるアンサー人は感情的にこう言いました。ああ、私の民族よ、神はこの国の中で自分の人を使わしたのです。彼の親族が彼を町から
追放したとき、私たちは自分の家に彼を定住させ、そして神は彼のために私たちに名誉を与えたのです。メディナ人である私たちが匿名で屈辱を与えられたが、この預言者のおかげで私たちは立派で有名になりました。今、私たちを立派にしたこのことを十分と思い、私たちが傷つけられないようにあまり貪欲にならないでくださいと、その時、ハジャット・アブバカルはこう言いました。見てください。ヒラファットを設立する必要があります。ですから、あなたたちは自分が好きな人をカリフにしてください。私はカリフになりたいとは思っていません。彼は言いました。ここにアブ・ウベダ・ビン・ジャラーフがいます。聖預言者は彼にアミーヌル・ウンマ、つまりウンマの受託者という尊称を与えたのです。あなたたちは彼への忠誠を誓うことができます。そしてまた、オマルが言います。彼はイスラム教にとって裸の剣のようです。あなたたちは彼に忠誠を誓うことができると、ハズラット・ウマルはアブバカリをもう話を終わらせ、手を伸ばして私たちから忠誠の誓いを受けてくださいと言いました。ハズラット・アブバカルの心の中にもまた、神が勇気を与えたので、彼は忠誠の誓いを立ててもらった。サキファーバニ・サイダの忠誠の誓いについて、さらにこう述べられています。聖預言者は月曜日に亡くなりました。人々はサキファーバニ・サイダで、ハズラット・アブバカルへの忠誠の誓いに従事しました。それから月曜日の残りの日及び火曜日の朝、モスクで一般的に忠誠の誓いが行われた。ハズラット・アナス・ビン・マリクはこう語ります。サキファーバニ・サイダで忠誠の誓いが行われた後、翌日、ハズラット・アブバカル・シッディークが座った時、ハズラット・ウマルは立ち上がり、そしてハズラット・アブバカルの前にスピーチしました。彼は神の栄光を称えた後、次のように言いました。人々よ、昨日私はあなたたちにそのような話をしたのです。つまり、聖預言者が亡くなっていないということを、私は神よりの聖典の中でそのような言及をどこにも見つけたことがなく、聖預言者がそのようなことを私に遺言したこともなかったが、私は聖預言者が必ず私たちの事柄を解決するだろうと思っていたと、伝説者はハズラット・ウマルがこう語ったと言います。私たちは自分が先に死に、そして聖預言者が私たちの中で最後までいるだろうと思っていました。そして神は確かにそれを通して聖預言者を導いたものをあなたたちの中で残したのです。あなたたちがそれに固執するならば、アッラーが聖預言者を導いたように、あなたたちも導くだろう。アッラーはあなたたちの事柄をあなたたちの最高の人の手に委ねたのです。彼は聖預言者の仲間であり、サーニアスネネ・イズホマフィルガールを認証するものである。つまり、彼ら二人が洞窟にいたとき、彼がその一人であった。ですから、起きて彼への忠誠の誓いを立ててくださいと。したがって、人々はサキファの忠誠の誓いの後、ハズラット・アブバカルへの忠誠の誓いを立てました。一般の忠誠の誓いの日、ハズラット・アブバカルは説教を行いました。彼はアッラーの栄光を称えた後、次のように言いました。人々よ、私は確かにあなたたちの上に任命されたが、私はあなたたちの中で最高ではありません。私が良いことをする場合、私に協力してください。そして私が誤った場合、私を正してください。真実は信頼であり、虚偽は裏切りです。あなたたちの弱い人でさえ、私が他の人から彼への権利を与えさせない限り、彼は私にとって協力であります。そしてあなたたちの強い人でさえ、私が彼から他の人への権利を与えさせない限り、彼は私にとって弱いです。インシャアラ。アッラーの道におけるジハードを放棄するためは誰であれ、アッラーは彼らを恥ずかしめるのです。そして宗教が広まるためは誰であれ、アッラーは彼らを苦しませるのです。私がアッラーと聖預言者に従う場合、私に従ってください。そして私がアッラーと聖預言者に不服従する場合、あなたたちが私に従う必要はありません。礼拝のために立ってください。神はあなたたちすべてを憐れんでくださいますように。ハズラット・アリがハズラット・アブバカルへの忠誠を誓ったことについて様々な話が述べられています。歴史書のタバリによれば、ハズラット・ハビーブ・ビン・アブ・サビットは次のように伝えます。ハズラット・アリが自分の家にいたとき、ある人は彼に来て、ハズラット・アブバカルがベートを受けるために座っていると言った。
ハズラット・アリはカミスを着ていたので、遅れることを好まずに、ショールや巻物を身につけないままに急いで出かけ、従って彼はハズラット・アブバカルのベットの制約をして、ハズラット・アブバカルのそばに座った。それから彼は自分の服を持ってきてもらい、そしてその服を着た。それからハズラット・アブバカルの集会に座っていた。ハズラット・アリがハズラット・アブバカルへの忠誠の誓いを立てたことについて様々な伝説があります。一部の伝説によれば、ハズラット・アリが6ヶ月間忠誠の誓いを立てず、そしてハズラット・ファテマの死後、ベートの制約をしたことが述べられている。そしていくつかの伝説では、ハズラット・アリが心よく完全に同意して、すぐにハズラット・アブバカルのベートをしたと述べられています。ハズラット・アブ・サイード・クドリは次のように伝えます。モハジリンとアンサーがハズラット・アブバカルのベートをしたとき、ハズラット・アブバカルは説教団に登って人々の方へ見ると、彼らの中にハズラット・アリを見つけなかった。ハズラット・アブバカルがハズラット・アリについて尋ねたら、アンサー人の何人かが言って、ハズラット・アリを連れてきました。ハズラット・アブバカルはこう言いました。聖預言者のいとこかつ彼の義理の息子よ。あなたはイスラム教徒の力を破りたいのかとハズラット・アリは申し上げました。聖預言者のカリフよ、捉えないでくださいと。それから彼はハズラット・アブバカルへの忠誠を誓いました。アラマ・イブネ・カシールによれば、ハズラット・アリビン・アビ・タリブは聖預言者の死後の初日または2日目にハズラット・アブバカルのベアトの制約をしたと述べられている。そしてそれこそが真実である。なぜならば、ハズラット・アリはハズラット・アブバカルを離れたことも一切なく、ハズラット・アブバカルに従って礼拝を行うことをやめたこともなかったからです。ハズラット・マシヘ・マウド・アラヒサラムは次のように述べています。ハズラット・アリは最初、ハズラット・アブバカルへの忠誠の誓いも同意しなかったが、家に帰ってから何を考えたか神はよく知りと思うが、彼はターバンも身につけず、帽子のまますぐに忠誠を誓うために来ました。そして後でターバンを持ってきてもらいました。ハズラット・ムスレヘ・マウドは次のように述べています。ハズラット・アブバカルのことを見てください。彼はメッカの普通のビジネスマンでした。もし聖預言者が出現されず、メッカの歴史が書かれていたならば、歴史家はアブバカルがアラビアの後期で正直な商人であったとだけ述べたでしょう。しかし、聖預言者に従うことによって、アブバカルがその地位を得たため、今日では全世界が尊敬と敬意を持って彼の名前を呼んでいます。聖預言者が亡くなった後、イスラム教徒たちがハズラット・アブバカルを自分のカリフ及び王にしたとき、このニュースはメッカにも届きました。ハズラット・アブバカルの父親であるアブ・カハファを含む多くの人々がある会議に座っていました。彼は人々がアブバカルの手に忠誠の誓いを立てたということについて聞いたとき、彼はそれを信じることができなかった。したがって彼はそのニュースを伝えた人に、あなたはどのアブバカルについて話しているのかと尋ねました。彼はあなたの息子であるアブバカルだと答えました。彼はアラブのすべての部族のそれぞれの名前に言及し、それらもアブバカルへの忠誠を誓ったと言い始めました。そしてまた彼がすべての人々が満場一致でアブバカルをカリフ及び王として選んだのだと言ったとき、アブ・カハファは自然にアシハドアッラーイラハイラッラーワハダフラシャリカラフワアシハドアンナムハンマダンアブドフワラスーロを唱えました。すなわち、私はアッラーの他に神がないことを証言し、そして私は聖預言者ムハンマドが神の真実な人であることを証言します。ハズラット・ムスレヘ・マウドは述べます。彼が前からイスラム教徒になっていたのに、つまり、ハズラット・アブ・カハファがすでに聖預言者への忠誠を誓ったのに、彼がカレマを唱えて再び聖なるムハンマドの預言者の身分を認めたということは、ハズラット・アブバカルがカリフになったことによって彼が目覚められ、それがイスラム教の真実さの偉大な証拠であるということが分かったからです。そうでなければ、アラブ全体が彼の手に団結するという私の息子の地位はどうしてあったはずですか。ハズラット・ムスレヘマウドはまた別の箇所でこの事件の詳細を次のように述べています。イスラム以前にハズラット・アブバカルがどんな状態であったかをご覧ください。彼はカリフになった時、彼の父親が生きていました。誰かが言って彼におめでとう。あなたの息子がカリフになったと言い伝えました。彼はどのアブバカルですかと尋ねました。その人は
あなたの息子だと答えたが、それでも彼は信じることができず、誰か他のものだろうと言いました。彼が確信させられたとき、彼はこう言いました。アッラーは偉大なり、アラブ人たちがアブクハファの息子を自分の指導者として受け入れたので、聖なるムハンマドはなんと栄光のあるものでしょうか。とにかく世俗的にそれほどの映画を持っていなかったアブバカルは、聖なるムハンマドのおかげでそれほど名誉が得られ、何百万人の人々が今でも彼に属することを誇りに思っていると、ハズラト・カリファトル・マシー・アル・アワルは次のように述べています。確かに神は誰の恩義も持たないのです。彼は神の道に費やされたものをその何千万倍も以上に返すのです。ご覧ください。アブバカルはメッカに小さな小屋を残したが、神はそれをどんなに素晴らしく評価し、その代わりに彼をある帝国の所有者にしました。ハズラト・アブバカルのヒラファトについて聖預言者の夢もありました。これについて次のように述べられています。つまり、ハズラト・アブドゥッラー・イブネ・ウマルは聖預言者が次のように語ったと伝えています。私は自分がある井戸に立って、車輪の上に置かれたバケツで水を汲んでいることを夢の中で見せられた。そのうちにアブバカルがやってきて、一つか二つのバケツを引き出したが、彼は引っ張るのが弱かった。アッラーは彼の弱さを追い、彼を許すだろう。それから、ウマル・ビン・カッターブがやってきたとき、そのバケツは大きなバケツに変わった。したがって、私はウマルがなされたように驚くべき仕事をした強力な人を見たことがない。彼はたくさんの水を汲んだので、人々は満足して飲み、それぞれの場所に行って座ったと、ハズラト・アブバカルの夢もあります。これについて次のように述べられています。かつて、ハズラト・アブバカルは彼がイエメン製の巻物のペアを身につけているが、その胸のところには2つの斑点があるということを夢で見ました。ハズラト・アブバカルが聖預言者にその夢を語ったとき、聖なる彼はこう言いました。イエメン製の服のペアはあなたが良い子孫を与えられることを示し、そして2つの斑点は2年間の支配を示している。すなわち、あなたは2年間イスラム教徒を支配するだろうと。カリフに選ばれた後、ハズラト・アブバカルのために補助金が設定されたという言及があります。つまり、カリフになった後、彼はメディナに来てそこに定住しました。彼は問題を検討し、商売をしている間は人々の問題を解決することができないと思った。このサービスには時間と十分な注目が必要です。一方、私の家族のニーズもあります。したがって、彼は商売をやめて自分自身と自分の家族のニーズのためにここから毎日の費用を取り始めました。年間6000デルハムの金額が彼の個人的な費用のために認可されました。したがって、ハズラト・アブバカルのために彼自身と彼の家族の生計が立てられるほどの補助金が設定されました。しかし、ハズラト・アブバカルの死の時が近づいた時、彼は自分がここから取った補助金のすべてを返済するように自分の親戚に命令し、その返済のために私のこれとこれの土地を売却するべきで、私が今日まで自分自身の費用のために使ったイスラム教徒のお金のすべてをこの土地の売却によって返済するように言いました。したがって彼の死後、ハズラト・ウマルがカリフになった時、その金額が彼に届くと、彼は泣き出されてしまい、アブバカル・シッディークよ、あなたは自分の後継者に大きな負担をかけたのだと言いました。ハズラト・ムスレーマウドは述べます。ハズラト・アブバカルはイスラム全世界の王であったが、彼は何をもらっていたのですか？彼は公金の保護者であったが、自分自身のためにそのお金を使用していなかった。ハズラト・アブバカルは間違いなく大きなビジネスマンでしたが、彼はお金が入ってくる次第にそれを神の道にかけて施す習慣がよくあったので、聖預言者が亡くなった後、彼がカリフになった時、彼は偶然にも現金を持っていませんでした。ヒラファトの2日目に彼は医療品の束を持ち、それを売りに出かけました。ハズラト・ウマルが途中で彼に会い、何をするつもりかと尋ねました。彼は、
私も結局食べる必要があるので、衣料品を売らなければどうやって食べられるでしょうかと答えました。ハズラト・ウマルは、それがありえない。あなたが衣料品を売っている場合、誰がヒラファトの役割を果たすだろうかと言いました。ハズラト・アブバカルは、私がこの仕事をしなければ、どうやって生計を立てるだろうかと答えました。ハズラト・ウマルは、あなたは国庫から補助金を受けるべきだと言いました。ハズラト・アブバカルは、私はそれができない。私はどうして国庫に権利があるだろうかと答えました。ハズラト・ウマルは、聖クランが宗教的な仕事をする人々のために国庫のお金を使うことを許可したのに、あなたはどうしてそれを受けることができないのですかと言いました。したがって、その後、彼のために国庫からの補助金が設定されたが、それは当時の食事と衣服の必要性を満たすほどの補助金に過ぎませんでした。ハズラト・アブバカルのヒラファトの期間が4人のホラファエ・ラシェディンの中で最も短く約2年3ヶ月間にわたっていた。しかし、この短い期間がヒラファテ・ラシダの最も重要で黄金時代と呼ばれるに値しました。なぜならば、ハズラト・アブバカルが最も危険と苦難に直面したからです。それから、神よりの並外れた指示と助け及び恩寵によって、ハズラト・アブバカルの大きな勇気と大胆さ及び理解と検徹の結果、短期間で全ての恐怖と危険の雲が払拭され、全ての恐れが平和に変わり、そして反逆者や騒乱者がそのように抑圧されたので、ヒラファトの不安定な主張国が堅固で強固な基盤の上に設立されました。ウムル・モメニン、ハズラト・アイシャもヒラファトの初期にハズラト・アブバカル・シッディークが直面した危険と苦難に言及しました。それを引用してハズラト・マシーヘ・マウドは次のように述べています。彼はハズラト・アイシャが次のように伝えたと言います。私の父親がカリフに任命され、神が彼に支配を授けたとき、彼はヒラファトの初めに四方八方から騒乱が起こること、詐欺師らの主張及び偽善者たちと廃墟者らの反逆に直面しました。彼が非常に多くの苦難に襲われたので、もしそれらが山に降りかかったならば、それは地面に倒れ、すぐに落ちてバラバラになってしまったでしょう。しかし、彼は人たちのように忍耐が与えられていました。したがって、神よりの助けが届き、そして詐欺師らが殺され、廃墟者たちが破壊され、騒乱が取り除かれ、苦難が払拭され、問題が解決され、ヒラファトの問題が安定し、神が信者たちを災いから救い、彼らの恐怖の状態を平和に変えて、彼らのために彼らの宗教を強化し、ある世界を真理の上に確立させ、反乱者たちを失敗させ、そして自分の約束を果たし、ハズラト・アブバカル・シッディークを助け、反逆らの主張たちを滅ぼした。そして不信者たちの心にそのような恐怖を置いたので、彼らは失敗し、そして最終的に彼らは悔い改め、会合しました。そしてこれこそが神よりの約束でした。彼はすべての真実の人に勝る真実者であります。したがって、ハズラト・アブバカルの存在によって、ヒラファトの約束がそのすべての条件と象徴をもってどのように成就されたかを考慮してみてください。ハズラト・アブバカルは当初から次の5種類の悲しみと問題に直面していました。第一、聖預言者の死と別れの悲しみ、ヒラファトの宣教とウンマの中で騒動や総意の危険性と恐れ、ウサマの軍隊の派遣の問題、そして第4にイスラム教徒と呼ばれているのにザカートの支払いへの拒否とメディナを攻撃する人々。それはまた、記者の拒否者の問題と呼ばれることもあります。そして第5に、廃墟者らの問題、つまり、公然な反逆と戦争を宣言した騒乱者と反逆者たちである。自ら預言者であることを主張した人々もまた、この反逆に関与しました。これらのすべての恐怖の状態の中で、神が騒動や苦難を根絶することにおいて、ハズラト・アブバカルに授けた成功については後で説明されますが、その前に審判者かつ
正義者である聖なるハズラト・マシーヘ・マウドからの詳細な抜粋を提示したいと思います。聖なる彼はこの中でハズラト・アブバカルを聖なるモーゼの最小のカリフであるハズラト・ジョシュア・ビン・ヌンに例え、ハズラト・アブバカルが直面した問題と苦難及び勝利と成果について言及しています。彼はこう述べています。二つの連鎖、つまりモーゼのヒラファトの連鎖とムハンマドのヒラファトの連鎖の類似性を証明する説、すなわち聖なるムハンマドに次ぐカリフたちとモーゼに次ぐカリフたちがお互いに類似していることを明確かつ決定的にする説は次の通りです。وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم すなわち、アッラーは善事をなす信者たちに彼ら以前にカリフたちが任命されたと同様に彼らを大事にカリフにすることを約束しました。さて、私たちがムハンマドのカリフたちのモーゼのカリフたちとの類似性を証明する同様にという語句に焦点を当ててみれば、私たちはこれら両方の連鎖の間に類似性が必要であることを認めなければなりません。そして類似性の最小の基礎を築くものはハズラト・アブバカルであり、そして類似性の最後の例を示すものはムハンマドのヒラファトにおける最後のカリフにして、ムハンマドのカリフたちの最高なるメシアであります。最小のカリフであるハズラト・アブバカルはハズラト・ジョシュア・ビン・ヌンに対して類似性があります。神は聖預言者の死後、彼をヒラファトのために選び、そして誰にも勝る献血さの精神を彼に吹き込みました。したがって、ハズラト・アブバカルはイエスの栄尊についての誤った信念に対して最後のカリフが直面するべき苦難であるすべての疑惑を上手に解決しました。そしてすべてのサハバの中で過去の預言者たちの死を信じていない人は一人も残らなかった。むしろ聖なるモーゼの死後、イスラエルの子供たちがハズラト・ジョシュア・ビン・ヌンに従ったのと同じように、すべてのサハバはすべての事柄においてハズラト・アブバカルに従いました。そしてまた神もモーゼとジョシュア・ビン・ヌンの例に従って聖預言者と一緒にいて彼を支持したり助けたりしていたことと同様に、ハズラト・アブバカルの支持者と援助者になりました。ジョシュア・ビン・ヌンまたはジャシュ・ビン・ヌンは同じ名前です。彼は述べます。実際、神がジャシュ・ビン・ヌンと同じく彼を非常に祝福したので、敵の誰もが彼に対峙することができなかった。そして、モーゼの未完成の仕事に類似していたウサマの軍隊の未完成であった仕事が、ハズラト・アブバカルの手で完成されました。ハズラト・アブバカルとハズラト・ジャシュ・ビン・ヌンのもう一つの奇妙な類似点は、聖なるモーゼの死について、ハズラト・ジャシュ・ビン・ヌンが最初に知らされたということです。そして、ヨシュア記の最初の章から明らかになるように、ユダヤ人がモーゼの死について誤りを起こしたり、意見相違をしたりすることが起こらないように、神はモーゼが死んだということをすぐに彼の心に掲示しました。同様に、ハズラト・アブバカルが聖預言者の死について最初に完全な確信を示し、彼の祝福された体にキスして、あなたは生きていた時も高潔であったし、死んでからも高潔であると言いました。それから聖預言者の生命に関して一部のサハバの心の中で生じたすべての考えについて一般の集会で聖クランの説を参照してそのすべての考えを取り除きました。そしてまた同様に聖預言者のハディスを十分に考慮しなかったため、イエス・キリストの生命に関して一部の人の心に生じた誤解も払拭しました。そしてジャシュ・ビン・ヌンが宗教の最も激しい敵と捏造者や騒乱者を破壊したことと同様に、多くの騒動者と詐欺師が
ハズラト・アブバカルの手によって殺されました。そしてイスラエル人がまだカナン人の敵を征服しておらず、多くの目標が残っていた時に、モーゼが途中で亡くなり、周辺の敵の騒ぎが聖なるモーゼの死後、さらに深刻な時期をもたらしたことと同様に、私たちの聖預言者の死後、深刻な時期が現れたのです。アラブの多くの部族が廃墟し、一部はザカートの支払いを拒否し、多くの詐欺師が立ち起こったのです。そして強い心と強い気質を持ち、強い信仰心があり、勇敢で勇ましいカリフを要求していたその時に、ハズラト・アブバカルがカリフとして任命されました。そして彼はカリフになった直後に非常に深刻な苦難に直面しました。例えば、ハズラト・アイシャが語ったように、過ぎ過ぎの騒動やベドゥインたちの反逆及び詐欺師たちの主張のために、私の父親が聖預言者のカリフに任命されたとき、彼はそのような苦難に直面し、そのような悲しみが彼の心に降りかかったので、もしその悲しみが山の上に降りかかったならば、それも倒れて粉々になり、地面に落ちてしまったでしょう。しかし、神の使徒の死後、彼のカリフが任命されるとき、彼に勇気と忍耐と不罰と献徹と強い心の精神が吹き込まれるのは、神の自然の法則であります。例えば、ヨシュア記第1章6節で、神はハズラト・ジョシュアに向かって強くなり、勇敢になってくださいと言います。つまり、モーゼが亡くなった今、あなたが強くなるべきです。同じ命令がシャリアの形ではなく、天命の形として、ハズラト・アブバカルの心にも掲示されたのです。出来事の比較と類似点は、あたかもアブバカルとジョシュア・ビン・ノンが同じ人物であるかのように示しています。カリフにされた類似点はここに強く、つまり明白にその類似性を示しています。なぜならば、2つの長い連鎖のお互いの類似点を見る者は、自然にその最初または最後のどちらかを見る習慣があり、調査や研究するのにより多くの時間を必要とする2つの連鎖の間の類似点を調べる必要があるとは考えず、最初と最後によって測定するからです。ですから、神は両方のヒラファトの連鎖の最初であるジョシュア・ビン・ヌンとハズラト・アブバカルの類似性及び両方のヒラファトの連鎖の最後である聖なるマリアの子イエスとこの馬のマシヘ・マウドの類似性を明白な原理として表したのです。例えば、ジョシュアとアブバカルの間にそのような類似性を授けたので、彼ら二人がまるで同じ人物であり、同じ宝石の二つのピースであるかのように見えます。そしてまた、聖なるモーゼの死後、イスラエルの子供たちがジョシュア・ビン・ヌンの話に耳を傾け、完全に同意し、みんながその服従を示しました。同じような出来事がハズラト・アブバカルに起こり、みんなが聖預言者からの分離に涙を浮かべながら、ハズラト・アブバカルのヒラファトに同意しました。とにかく、ハズラト・アブバカルのハズラト・ジョシュア・ビン・ヌンとの類似性があらゆる側面から証明されました。神が聖なるモーゼに示していたその指示をハズラト・ジョシュア・ビン・ヌンにも示したのです。同様に神はすべてのサハバの前でハズラト・アブバカルの仕事を祝福し、そして預言者たちのように彼の幸運が輝きました。サハバたちは神が聖預言者と一緒にいたと同じように、彼にも伴っていたことを知ることができるように、彼は神よりの能力と威厳によって騒乱者と詐欺師らを殺しました。ハズラト・アブバカルが持っているハズラト・ジョシュア・ビン・ヌンとのもう一つの奇妙な類似点は次のようにあります。つまり、聖なるモーゼの死後、ハズラト・ジョシュア・ビン・ヌンはヤルダンと呼ばれる恐ろしい川を渡らなければならなかった。そしてその時、ヤルダンに台風があったので、それを渡るのがありえなかった。しかし、その台風を通り抜けなければ、バニ・イスラエルの破壊が決まっていた。そして、これは聖なるモーゼの後、ジョシュア・ビン・ヌンが自分のヒラファト時代に直面した最初の恐ろしい問題でした。その時、神は奇跡的にジョシュア・ビン・ヌンと彼の軍隊をその台風から救い、ヤルダンの中で陸を表
表したので、彼らはそれを通して簡単に通り過ぎた。その陸が看板の形であったか、または単なる奇跡でした。いずれにせよ、そのようにして神は彼らを台風から救い、敵よりの衝撃から守った。その台風と同じようなこと、むしろそれ以上のことに、聖預言者の死後、真理のカリフであるハズラト・アブバカルが10万人以上のサハバのジャマート全体と一緒に直面しました。すなわち、国で深刻な反逆が広まった。そして神によって、カーラティル・アラブ・アーマンナ、クルラムトメヌ、ワラキン・クール・アスラムナ、ワラマヤドホリル・イーマノフィ・コルベコムにおいて呼びかけられたアラビアのベドウィンたちがこの予言に従って堕落することが決まっていました。この説の翻訳は次の通りです。ベドウィンたちは言います。私たちは信じていると。いえ、あなたたちは信じていません。しかし、いえ、私たちはイスラム教徒になった。誠の信仰はまだあなたたちの心に入っていないために。とにかく彼は述べます。したがってその通りに起こり、それらのすべての人々が廃墟しました。そして一部の人はザカートの支払いを拒否し、数人は預言者であることを主張し、そして何百万人の不幸運な人々が彼らと一緒になった。そしてまた敵の数が非常に増えたので、サハバのジャマートは彼らに対して何もありませんでした。そして非常に恐ろしい嵐が国の中で起こった。この嵐はハズラト・ジョシュア・ビン・ヌンが直面したひどい水をはるかに超えていました。そして聖なるモーゼの死後、ハズラト・ジョシュア・ビン・ヌンは突然深刻な試練を被った。つまり川に恐ろしい台風があり、船も見つからず、四方八方から敵の恐れがあったのと同じような試練にハズラト・アブバカルが直面しました。つまり、聖預言者が亡くなり、そしてアラビアで嵐のように廃墟が起こり、そして詐欺師たちによる別の嵐がそれに力づけるようになった。この嵐はジョシュアの嵐より劣っていたわけではなく、むしろ非常に大きくありました。そしてまた、神の御言葉がハズレット・ジョシュアを強め、そしてあなたが行くところはどこであれ、私はあなたと一緒にいる。強くなり、勇気を持ち、くじけないでくださいと言いました。したがって、神よりの慰めの結果として、ジョシュアの中で大きな力と堅実さとそのような信仰心が生まれました。同様に、ハズレット・アブバカルが反逆の時に神によって力を与えられました。当時のイスラムの歴史を知っている人は誰でも、その嵐が非常に深刻だったので、神がアブバカルと一緒にいなかった場合、そしてイスラム教が本当に神よりのものではなかった場合、そしてまたアブバカルが本当に真実なカリフでなかった場合、その日、イスラム教が終わってしまったはずです。しかし、ジョシュア預言者のように、ハズレット・アブバカル・シッディークが神の神聖な御言葉によって力を与えられました。なぜならば、神が聖コランでこの試練についてあらかじめ知らせたからです。したがって次の説を注意深く読む人は誰でも、この試練について聖コランであらかじめ知らせられていたことを確信するでしょう。そしてその知らせは次の通りです。ワーダッラーフラジーナアマヌミンコム、ワアメルスワリハッ、ラヤスタクレファンナフンフィルアーズ、カマスタクラファラジーナミンカブレヒム、ワラヨマッケナナラフンディーナフムラジルタザーラフン、ワラヨバデラナフンメンバーデコフェヒムアムナ、ヤボドゥナニ、ラユシレクナビシェヤ、ワマンカファラバダザーリク、ファウライカフムルファシコン。すなわち、アッラーは全知をなす信者たちに彼が彼ら以前にカリフたちを任命したと同様に彼らを大事にカリフにすることを約束しました。そして聖なるモーゼに継いだヒラファトの連鎖と同じ連鎖を設立するだろう。これはハズレット・ムシヘマウッが自ら少し解釈的に翻訳しています。彼は述べます。聖なるモーゼに継いだヒラファトの連鎖と同じような連鎖を設立します。そして彼が満越した彼らの宗教を地上で堅固にし、それを根付けるだろう。また、その不安定恐怖の状態を平安に変えるだろう。彼らは私を崇め、私に何者をも合わせ祀るべきではない。ご覧ください。この説で明らかに述べられたように、不安恐怖の時代も来るだろう。そして平和が消え去るだろうが、神はその不安恐怖の時代を再び平和に変えるだろう。したがって、ジョシュア・ビン・ヌンも
同じような恐怖に直面しました。そして彼が神の御言葉によって慰められたことと同様に、ハズラット・アブバカルもまた神の御言葉で慰められました。これらの5つのことの残りは、インシャッラ次回に説明されます。最近、世界の戦争の状況のために祈るべきです。それらはますます恐ろしくなり、今では核戦争の脅威さえも作られています。それは私が前にも言ったように、そして何度も言ったのですが、非常に恐ろしい結果をもたらすだろう。そしてその結果は次の世代にも影響を及ぼします。神だけはこれらの人々に知恵を授けることができます。最近、ダルードを唱え、多く許しを恋求めるべきです。神は私たちの罪を許し、そして世界のリーダーたちに知恵と理解を授けてくださいますように。ハズラット・マシーヘ・マウドは、ある時に、ラッバナ・アーテナ・フィッドニア・ハサナタン・ワフィル・アーフェラテ・ハサナ・ワケナ・アザーバンナーという祈りをよく暗唱することをジャマートに特に促したことがあります。そしてまた、楽の後、起立している間に、この祈りを唱えるべきだと言いました。したがって、最近もこれをよく暗唱する必要があります。神は善を与え、あらゆる種類の豪華の懲罰からみんなを守ってくださいますように。今日、私はシリアのアブル・ファラジ・アル・ハサニさんのジャナザー・ガイブの礼拝も指導します。彼は2月13日、90歳で亡くなりました。インナリッラヒワインナイラヒラジマン。彼の父親であるモハンマド・アル・ハサニさんは、初期のアハマディたちの一人でした。彼はマウラナ・ジャラルディン・シャムスさんを通して中世の誓いを立てました。アブドゥル・ファラジ・アル・ハサニさんはシリアのジャマートの最初のアミールであるムニール・アル・ハサニさんの甥でした。そして彼の時代にも副アミールとしてジャマートに奉仕していました。後ほども副アミールを務めていた。彼は1933年に生まれました。叔父のムニール・アル・ハサニさんの善良さ、誠実さと知識的な話に非常に感銘を受けていた。よく彼の会議に座っていました。15歳の時、ある日、ラジオで聖コランの暗唱を聴取して感動し、泣き出されました。そして自分のおじさんに言って、私はアッラーについてもっと知りたいと彼に言いました。彼はハズラット・マシーヘ・マウドの一冊の本を彼に与えた。本を読んでから彼の心の世界が変わり、彼は自分のおじさんに来て自分がベアトの制約をするつもりだと言いました。彼はジャマートの3人のカリフたちに直面する名誉を受け、セキュリティの奉仕をしたこともあります。1972年にパキスタンを訪問し、数ヶ月間ラブワに滞在して、ハズラット・カリファトル・マシー・サリスとの交際でウルドゥ語を学んだり、ジャマートについての知識を得たりすることもできました。同じ年に彼はパキスタンからカディアンを訪問することもできた。1986年、年次総会の際にイギリスに来て、ハズラット・カリファトル・マシー・アル・ラベに会う名誉を受けました。それから2017年に彼は再びカディアンに行く機会を得て、総会にアラビア語で短いスピーチも行いました。個人は非常に善良で誠実で忠実で実践的な学者である長老でした。自分の子供はいなかった。そして彼の妻もまた非アハマディアです。シリアのジャマートのプレジデントは述べます。私は2017年に彼と一緒にカディアンを訪問しました。彼は非常に弱かったが、興味と情熱の状態は彼がまるで地面を歩いているのではなく、空を飛んでいるかのようでした。最初は病気のため行くつもりではなかったが、私が彼に行くように言ったとき、彼は今当時のカリフの命令があるので、または彼に言われたので、何の問題もないと言いました。そして神の恩寵により、彼の病気と弱さ及び彼の妻のも2人も治りました。そして神の恩寵によってそこを訪問し、むしろミナラトル・マシーに登ったこともできました。そして伝説者によれば、彼は以前歩くのに苦労していたが、若い者よりも早くそれを登りました。お医者さんであるムスリム・ダルービーさんは述べます。個人はアッラーの友及びシリアの聖者たちの一人でした。私自身及び他の人々もその証人です。彼はダマスカスの主要な証人の一人であり、ロールモデルであり、市場で高い評価を得ていました。個人は非常に堅鉄で頭の良い人でした。タハジャド礼拝を定期的に手配し、真実な夢を見ていました。その多くが成就されたこともあります。それらの多くがシリアの状況と災難についてでした。
さまざまなムラビたちがアラビア語を勉強するためにシリアに来たとき、彼らをとても尊敬していました。なぜならば、まず第一に彼らが当時のカリフによって送られたからであり、そしてまた彼らが説教のために生涯を捧げているからです。最近、トルコに滞在しているシリアのジャマートの元プレジデントであるハサムン・ナキーブさんは述べます。個人は様々な美徳を持っていた。それらの最も際立つのは、彼のハズラト・マシヘ・マウド及びカリフたちへの愛好でした。私は個人と一緒にカディアンへの旅を一生忘れられません。その旅のすべてのことは一つの奇跡でした。私はカディアンで常に彼と一緒でした。彼はカディアンで神よ、当時のカリフに支持と助けを与え、彼の生命と仕事を祝福したまえということだけを祈っていました。そしてまた述べます。誰かが集会の中で当時のカリフの指示を語るときは、その指示を完全に聞いて理解し、それを楽しむことができるように、その間に誰にも話をすることを許していなかった。非常に虫も良くな人でした。他の人から自分の称賛を聞いて喜ぶことはありませんでした。むしろ、その人を叱責しながら、そのような話をやめてください。神とそのジャマートが全てであるので、ジャマートの話をしてくださいと言っていました。彼がハズラト・マシヘ・マウドの文献を読書するのをやめたことはありません。ただし、非常に弱くなった末期の時を除いて、それ以外、彼がジャマートの文献を読書するのをやめたことはありません。ハズラト・ムスレヘ・マウドによるタフシレ・カビールへの大きな愛着がありました。誰かが彼に聖コランの説の何かについて尋ねると、彼はタフシレ・カビールの解説について語っていました。イギリスにいる彼の甥であるムハンマド・アマール・アル・ハサニーは述べます。私が14歳であった時、彼と一緒に行って金曜日の礼拝を捧げていました。帰りに彼と一緒に家に帰る途中でジャマートの知識について彼に質問していました。そして彼は非常に詳しく答えていました。シリアでジャマートの文献も利用できなかったので、個人はジャマートの人々にジャマートについての知識を伝えるのに大きな役割を果たしました。彼がラブワを訪問したとき、ウルドゥ語の読み方を学んだので、ウルドゥ語での本を持ってきて、ウルドゥ語の本を読んで、それを理解し、それからそれらを翻訳してジャマートの人々に伝えることに努めていました。個人は無視無欲な人でした。彼は決して役職に就くことを望まず、常に奉仕者になりたいと思っていました。ハズラト・カリファトル・マシー・アル・ラベが彼をアミールとして任命しようとしたとき、彼はこう言いました。この場合、人々がこのアミールの仕事も決闘的に続いているというので、他の誰かをアミールにしてください。私は完全に協力すると。それから彼は自分より年下のアミールにも協力し、そして無限に協力しました。むしろお手本になりました。神は個人を許しで扱い、階級を高め、そして彼の妻のための彼の祈りも受け入れ、彼女もアハマディヤを受け入れるのを助けてくださいますように、礼拝の後、インシャアラ、ジャナザガイブの礼拝を捧げます。नमाज के बाद इंशाल्लाह जनाजा गायब अदा करूंगा الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر